鳥取修行は大正時代の街頭演歌詞。街頭演歌詞の立場から洋楽の手法をもって民衆歌謡を創作した。岩手県新里村出身。本名、鳥取が二字。カゴの鳥を作曲し、演歌師、作曲家として一世を風靡した。また、飛行機自主詞の帝国蓄音気象会で吹き込んだ仙道光太は、 鳥取春陽の街頭演歌師としての成果を高めた。1923年、関東大震災後、活動拠点を大阪に移し、歌手兼作曲家として活躍。大正後期、鳥取春陽は絶頂期を迎えた。廃物、赤いバラなどが街頭やカフェで流れた。1926年、日本畜音機紹介参加のオリエントレコード専属となる。昭和に入ると、 ジャズのリズムを演歌に取り入れ斬新な曲を創作した。オリエント、コロンビア、日本の本をはじめ、名古屋の鶴レコード、大阪の日東レコードを、東京のトンボレコードなどのレコード会社で多くの流行コータを発表した。特に、浅草コータは全国区のヒット曲となり、演歌とジャズのリズムを融合させた、傍教の歌、浜辺の歌、春陽の内縁の妻、 山田貞子が歌った、思い直してちょうだいなも関西地方で流行した。この歌は、オリエント、太平などでも歌手を変えて吹き込まれた。その頃、修行とコンビを組んでいたのが、後の定築で活躍した、楠木茂雄である。楠木は、当時、黒田進の名前で歌っていた。1931年10月、コロンビアからの要請があり、東京へ上京したが、 宿の病が悪化し、翌1932年31歳の生涯を終えた。成果。岩手県宮古市刈谷大9次割にて2012年11月撮影。ありがとうございます。